今日はですね、こちらです。我が家の故障ミルなんですが、もう力がね、なくなってきちゃったんですよ。こんな感じで、こんな感じで止まっちゃうんです。ですので新しいのを購入したんですが、その前にこれ一つ。なんとこのマーク見たことありませんか？そうです、車です。自動車メーカーのプジョーなんですよね。なぜ自動車メーカーがこんな故障ミルなんか出してるのかということなんですが、確かプジョーというとね、20年くらい前でしたっけね。確かターマックだけで連勝しまくったっていう、しかも NA で、しかも FF で、まあ WRC とかですと普通4駆じゃないですか。ですけど FF の NA で優勝しまくりみたいな、確かそれがプジョーだったと思います。まあ間違ってたらすいません。でこのプジョーのやつ、ちょっと開けてみて、こうやって負荷がかかってないとね、回るんですよ。ですけど負荷をかけるとすごい、これ細かく、安いやつですとね、粗引きはできるんですけど、細かく細引きとかやるとね、全然細かくできないんですよ。でずっとこういろいろ探してて見つけたのがこのプジョーなんですけど、こうやるとこう出てくるんですよ。で2015年ですね。もうこれ今2022年ですから7年前ですね。まあ十分元は取ったでしょう。でなんかここら辺がこう割れたのか、なんか開いちゃってて、でもうダメだなということで、で新しいのをこう購入したんですよ。まあ、プリオさんはちょっと避けてもらって、で今回はこれです。またちょっと変わったメーカーを見つけたので、これですね、ツベリングです。ツベリングっていうとこうナイフとか刃物のイメージがあるんですが、なんかこんなのも出してたので今回購入してみました。では早速開けてきます。で USB バッテリー式で充電式なんですよ。タイプ C の充電器、ケーブルがついてます。でこんな感じです。で本体がこんな感じですね。へえ、なんか音が可愛いですね。であとはこれはトリセツですかね。こんなのが入ってます。ツベリング、確かドイツでしたよね。ツベリングとかゾーリンゲンとか、その辺は確かドイツだったと思います。みんな英語表記ですかね。これは日本語表記は、あ、ありましたね。後ろの方に日本語表記があります。こんな感じになってます。まあ、パッケージはこんな感じで、あ、で製品材質がプラスチックとセラミックになってますね。多分ミルの部分がセラミックなんでしょう。ここを取ると、あ、ですね、これで粗さを調整するみたいですね。多分一番締めた状態が一番細かくなると思います。では、ここがロックですね。ロック解除、ああでこんな感じになってます。これがスイッチですね。スイッチを押すとライトがつきますね。このライト結構便利なんですよね。では早速胡椒入れてやってみましょう。あ、いい香りですね。合わせてロックと。で重量はもうかなり軽いですね。プジョーのやつはですね、これアルミの
アルミじゃない、ステンレスボディに、でもすごい剛性、まあ、しっかりしてる作りでしたんですけども、こちらはもうプラスチック ですごい軽いです。プジョに比べてですよ。では早速行ってみましょう。あ、結構荒いですね、まあ、多分一番細かいとは思うんですが、ちょっと粗めのような感じがします。でこうやすと多分超粗めで、粗挽きですね。やっぱりプジョーほどの細かさはないようですね。一番締めてもやっぱ粗いですね。やっぱプジョーはすごいですね。細かさが全然違いますよ。こんな感じです。これがプジョーの細かさですけど、全然違いますよね。めっちゃ粗いですね。やっぱプジョーいいな。やっぱプジョーを買った方が良かったんですかね、まあ、別にこれも普通ですけどね。でもずっとプジョー使ったんで、ちょっと粗いと、結局ほらラーメンとかだと粗挽きより細挽きの方が美味しいじゃないですか。ウインナーとかね、ソーセージとかですと、まあ、粗挽きもいいかなと思うんですが、やはりスープものは細挽きの方がいいと思います。まあ、しばらくツベリング使ってみて、もしダメならまたもう一度プジョー買いたいなと思います。まあ、ですけどね、充電式なんで電池の交換の手間はいらないので、まあ、今度何かあったらまたご紹介したいと思います。動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。